か焼きの完成です。うまい。ねぎまが焼けました。できます。はい。親鶏の炭火焼きの完成です。わさびとニンニクで食べます。いきます。軟骨の炭火焼きの完成です。これもわさびで食べます。いきます。ポークステーキの完成です。わさび、にんにく、醤油で食べたいと思います。柔らかい。